怖い話の効果音をミスったやつ。ある静かな夜、あなたは街角を歩いていると、突然、マスクをした女性が現れました。彼女は静かにあなたの前に立ち、私、綺麗と優しい声で尋ねます。あなたは少し戸惑いながらも、はいと答えました。すると、彼女はにっこり笑いながらマスクを外し、その恐ろしい姿を見せました。口は耳まで裂けており、血のように赤い笑いが拝む君に広がっています。あなたは思わず後ずさりしますが、彼女はさらに近づき、これでもと問いかけます。あなたはどう答えますか？はいと答えると、彼女は怒り狂い、あなたに襲いかかるかもしれません。一方、いいえと答えると、彼女は怒りをあらわにし、あなたを追いかけてくるかもしれません。